30キロ級ファイナルマッチを行います。まずは電話の返事をお願いします。この試合をヤマトを抜いたい30キロ級対戦マッチャルをここに認定いたします。この試合、タイトルマッチのため、3ラウンドの戦い、決着がつかなかった場合、トラチオ選手の防衛となります。ラウンド1。セコンドとファイナル
ラウンド。判定の結果をお伝えします。1対0、ドロー。この試合ドローです。ガイドマッチの規定に基づきチャンピオンの防衛となります。見事防衛を果たしたタラチョ選手、これよりベルトの強くとして30キロ級王の認定式を行います。